はい、アルファ x プラス 2y マイナス 3z うんイコールマイナス1。うんうんベータ 3x マイナス y マイナス 2z マイナス 2z イコール4。 4うんで2平面アルファベータのなす角を求める。2平面アルファベータのなす角を求めなさいって感じがするけど、周君分かります？問題の意味。まあ直線だったらこうあってこの角を求めなさいみたいなもんですな。平面はもうすでに絵心が必要ですね。困りましたね。でも間違えないのは紙にしたらこんなのはこんなになっちゃうね。それでそのなす角こんなのを求めなさいみたいなもんでしょ。でだからこれ平面って考えるんですよ。これで真横を縦にスパンと切ってこうなるって考えるんですね。でもほら直線なら方向ベクトルがあるけど平面ってこんなにいっぱいあるじゃんでしょ。こう困るよね。でどうするかなんですが、周君これどういうふうに習いましたか？学校では記憶をたどりましょう。なんかこんな問題なかった？なかなかないですか？ですね、まあずっとストーリーの中で放線ベクトルがいっぱい出てきました。でそこでどうするかというと、この平面の放線ベクトルとこの平面の放線、ちょっとこれ長く取りすぎだけど、この放線ベクトルをこうします。そうするとですね、これ90度だったら高校入試ですよね。円になりませんでしょ。ってことはこことここ足したら180度だから、ちょっと円書きたくないんですけど、書いたらこうでしょ。したら図が下手ですけどね、したらこことここ足したら180でしょ。ということはここの角度って出ません？こことここ同じでしょ。わかるでしょ。したらちょっと絵心下手なんでもう一回ちゃんと書きますけど、まず平面を2つどっかの画面でバーンと切ります。欲しいのはここでございます。ところが90度の放線ベクトルは90度でございますので、ちょっとすみません、これ延長でこう書きますとこうなります。そうするとこことここ足すと180だから、この角っていうのはここに出ます。でとりあえずこれとこれのなす角って言ったらこれであるけど、これだよね。例えばこれ150度って出れば、これとこれのなす角が150度と出れば30度だよね。でなんとそれはこれと一緒ですよ。ということは放線ベクトルのなす角を調べればいいでしょう。わかります？だよね。だから要するに、中学校の時にやった内接する四角形の法則をうまく使ったんだということでございます。よろしいですね。で、あまりそれを言うと混乱するのでもうさっさといきますが、アルファダッシュとしましょう。わかりますね。これとこれは平行だということですね。ベータダッシュ、これも平行ですね。だから例えばこれとこれがあってもこのままこう平行に動かしたって同じ角はなしますよね。だからそういうふうに持っていきます。でこれってアルファダッシュっていうのは、この辺消してもいいですね。もう要するにこれってこうですよね。また内積の形にします。xyz0 と、これも同値点なんですが3-1-2、これ間違ってないといいんですけどね、ちょっとね。よろしいですね。式が間違ってたはずです。こうですね。そしたらこれとこれのなす角を調べるわけですね。ですね。
そしたらあとは、その計算をやっていくだけでございまして、例えば A ベクトル B ベクトルアルファと、これ、AB コサインシータですね。ということはコサインシータを求めれば良さそうなので、これ内積の公式でこれでいきますから、でこれでいけば123なので1の2乗2の2乗マイナス3の2乗、なんとこれうまくいってまして、3の2乗マイナス1の2乗マイナス2の2乗とこうなっております。すみません、2乗はちゃんとコントしましょうね。で上はあとは内積なんで 1×3 2× マイナス1、すみません、マイナスをします。これは3にとなります。でこれの計算結果ですけど、計算結果どうなるかな。1、4、9、14、同じですね。これ数字が入れ替わってるわけですかね。で、これが、3マイナス2、6。少し不安になりましたが、7ですね。大丈夫ですか。はい。そうすると、14分の7でお決まりの2分の1になりました。ということで、シータは勇気がない人はこれをちゃんと書いてください。2分の1だから60度と。3分の π って書いてもいいですけどね。このぐらいでしょう。ということで、これとこれのなす角は60度だと。もしあれが120度で出たら60度に書いてください。いいですね。疑問点ありますか。そっち大丈夫ですか。はい、じゃあこれ解いてください。